どっちだ左。どっちだ左行ってもいいんですか。4ロング、どっか行けばいいの？左。おお、2から3アンド、右2アンド、右左4ミドルね。60ね。はい。左4、はい。ミドルの60、ミドルね。はい。右2ミドル100、右2ミドル100、2ミドル100で、右2ミドル70、右に2ミドル70、70ね。はい。右3ミドルアンド3ミドルです。で、左4ロングアンド、左4ロングアンド左4ロングで、左側ですね。どっちだ左。どっちだ左行ってもいいんですか。4ロング、60、右2ミドル60、